こあれですよね、アウトレットっていうかなんかああいう。そうなんですよ。うちのお店のメンバーズがあって、はい、年会費1000円。あ、1000円、で、なんかこうカード使えて、はいはい、この会員が今、1500人ぐらいいるんですよ、はいはいはい、メンバーズカードを持ってる人が、はいはい、で、まあ、その人たちだけが来れるガレージセールっていうのをここでやってて、あ、いいっすね。まあ、ロングトレイルガレージって名前なんだっけ、あ場所そこまで言って最後聞いたよ。その僕らの結構つながりの多いメーカーさんの私物持ってきてもらったりとか、それが結構楽しくて、それだって手に入んないですもんね、普通じゃ。なかなか、ね、そう、まあちょっとそれこそシークレットセールなんで、ちょっと名前出せない人とかもいるんですよ。なるほど、中には。なるほど。ただあんな人がこんなものを、めっちゃいいじゃないですか。まあ結構コロナの関係があって、なかなかこうメーカーさんもなんだろう、そういうサンプルセールみたいなことがまあなかなかね、人集めてっていうね、そう、はい、できなかったっていうのもあって、まあ、こうやってシークレットのクローズな場所でやれるんだったらすごいありがたいですって声もいただいて、なるほど。なんでまあ定期開催してるって感じですかね。まあ、興味ある人は会員になってもらえると。なるほどなるほど。まあ、なんかその会員特典で結構いろいろあって、なんか入ると1回で1杯コーヒー飲めるとか。結構白いカードですよね。そう、ね、別になんか損はしないっていうか。いいですよね。今日これ黒いもんありますけど、そうなんですよ。僕のまあ仲間が作った、はい、焚き火台、もうね、早速ディスらせてもらいたいんですけど、早速ディス言ってるじゃないですか。まあ、焚き火台鉄でできててこんな重たいわけです。でパーツがこんだけ細かくあるのに、なんか専用ケースがないっていう。これ買ったらこれになってるってことですか。そうだ、もうインディーズブランドの良くないとこですよね。爪が甘い。やっぱりこれにファンがつく人っていうのは、多分これの商品が欲しくなって、これを、ここが出すものをどんどん追加して帰っていきたいと思うはずなので、まだそこまで行ってないっていうのがちょっとまだ会うたんびに僕言ってますから。前回も、もう本当言っちゃいますけど、これなんか新しい商品、追加でできたんですよって言って、持ってきたのが、これですからね。これいや、これね、実際すごく便利なんですよ。まあこれ後でお見せしますけど、まあでもすごいなんかドヤ顔でこれ持ってこられても、なるほどね。いやまあね、ケース先に作れよみたいな。ちょっと何回も言いますけど、早速ちょっと、僕もちょっと初めてやるんですけど、組み立てています。で、僕説明書見てません。でそれで立てれるか立てれないかって僕すごい大事だなと思ってて、そうですよね。立てやすさ、まあイコールそのしまいやすさってことなんで、これ多分ここにつくのかな。そうですね。それなんとなく柱っぽいですよね。まあなんとなくここまでは最初いけそうですよね、みんなね。これはなんかだってもうこれは横かな。これ絶対違う後やろな。横やろな。これはここに来るんです。これもう一個あるね。これもう一個来ますね。これが多分受けってことかな。そうですね。ロス違うか。これ一番上か？ちゃうな。いや。これ説明書ついてるんですか？いや。ついてね。難しくてどうしても立てれねえよっていうような商品だとしたら僕はヒットしないんじゃないかなと。わかります。これがどこに入るんですか？それはね、僕ね、見たことあるんですけど、完成品は僕見てるんで。なるほど。この多分最後か。下に入ります。ここですね。でもこれなんかこれもこういう感じ？これ多分ロストルですよ。だからここに一個変なスリットがあるんで、これ絶対そういうことだなこれ。すげえ、ちょっと嬉しい。そうですよね。でこれ多分両サイドにこれを作るんですね。どういきました？ここですか？これそう2個か。でこれがここにもうはまりそうですねこれ。ほら、これが肺受けになるわけだ。ちょっと嬉しい。これ説明書なくても立てれます。でこれはね、これなんですか？これは付属品なんですよ。これ別売りなんですよ。さっき言ったみたいに新商品できましたって持ってきたやつがこれですよ。これはね、名前がテキカって言って、こうなんかこう火がこう滴り落ちてるみたいなね。ここで燃えるとこの結構シルエットが火がこう滴り落ちるみたいな。なんでテキカ。なるほど。
でブランド名を言ってなかったんですよ。あ、そうです。何にも言ってないですテントテンっていう名前でロゴがこうちゃんとひっそりと入ってる。でこの主張してない感じは僕結構好きで。ああ、いいですよね。これ位置をね、変えれるかも。こっちにこうして高くなる。高くしたりとかして、ちょっとそうすると、はい、風の入り方がね、しかもここに山が見える。そうそう、山が見えてきたり、すごい山になってる。いいですよね。このしかもこれ炎があると、もっとこのね、これがあれなんですよね。ここでこうやって空間作ってあげることで二次燃焼を起こす仕組みになっていて、でこいつも取れるじゃないですか。はい。でこれもこういう風にトランスフォームできるんです。でこれ何がいいって、この前僕らこれ実際火起こしてて思ったんですけど、ここでこうしてこっちだけあったかいみたいな。はい。なんとなくこう自分で自分だけあったかくとか。それもいけるんですか。これで周りにそれこそ人が火が安定してきてねっていう時にこういうトランスフォーム。でこの形はこの形で結構かっこいいんですよ。かっこいいですね。でここに網は置けるってことですね。なんかやる。そこがドヤ顔でこのデザイナーが持ってきた。これがね、その要は五徳の五徳ですよね。役割を果たす。わ、かっこいい。ここでこうするとここにフライパンを置いたり、でこれ距離をこういう風にやると近づけることもできます。夜間も置けますね。付属品できたんですよって、なんだね、これデザイナーがドヤ顔で持ってきたんですよ。これね。ドヤ顔で持ってきてこれか。これ。五徳がついてて当たり前だろうと。これ実はこの今これ滴り落ちてる絵じゃないですか。そうですね。これはスイカだっけ、名前。スイカっていう滴り落ちる。そっちもこれ逆にすると何が起こるかっていうと串焼きができる。で今年多分うちが販売した焚き火台いろいろあるんですけど、多分一番売ったですね。今季一番売れた。これもう結構売れてる。売れてます。2021年デビューのブランドなんですけど、なんでまだこれぐらいしか商品展開もないんです。じゃあここからなんか例えばこれのもっと大きいサイズが出るかもしれないし、実際のなんかね、これ以外になんかランドリーバッグみたいなのもやっててしょうもないんですよ。何すかそれ、ランドリーバッグ。分かんないですよ。これちょっとお値段気になりますわ。これがついてないでしょ。これがついてないくて。そうですね。上の五徳は除いて、これは別売りですね。税込みで28,050円。けど28,050円。まあいいじゃないですか。これもしこれ見て買いたいと思ったら、もし品があれば、パーベアーズってオンライン、概要欄にオンラインのリンクをパッと貼っておきますので、ぜひこれはさっき言ったみたいにまだちょっとやっぱ一人の男の子が一年発起して、スタートさせたブランドなんで、そんな数はいっぱい量産できない。量産がまずできないっていうのと、あとはそのケースがまだ追いついてないとか、あとそうだね、他の焚き火台に合ってない機能みたいなところはまだまだあるかなとは思うんですよ。例えばじゃあこれ本当に夜間ぶら下げれるアタッチメントが欲しいよ。あと薪をね手でやるわけにはいかないんで、やっぱそのトングもねあるんだったら他のブランドよりやっぱこのブランドで揃えたいなっていう話はあるんですけど、その辺は多分本人もどんどん商品展開っていうのは今後も考えてると思うので、今後に期待っていうことも含めてですけど、すごく素敵なブランドなんでぜひ手に出してほしい。いやもうだからそういう意味ではデメリットそんなないですよ。これからものとしていろいろそういうかゆいところに手の届いた商品っていうのは絶対出してきてくれるブランドだと思うので、ロゴもねひっそり入ってる。デザインすごくスタイリッシュでかつ使いやすいっていうのは。